のやつちょっとねシンクルってなんですよ。早食いのやつよかったよ。うわっだな。いい匂いいい匂い最初切ったなどう最初つばきたと思った？もう汚ねえな汚ねえなそんな普通に上司にやらんやろ。汚なめっいい匂いです。ちゃいい匂いごめんね疲れてんのに